どっちがいいのかわかんないよ。でも後方とかいるかもしれないし、敵の手薄なとこからにしようか。案件中にくしゃみをしました。私は操作後案件中にくしゃみをしました。ミュートもせずに。これはやってしまったかもしれない。怒らないで、怒らないで。おしまいだ。終わりだ。終わりだ。案件中にくしゃみをするなんて